駅を発車します。扉が閉まります。ご注意ください。3番扉ですし。4番乗り場、大阪上本町行きが4両編成で入ります。隣に準備を発車します。扉が閉まります。ご注意ください。お下がりください。3番乗り場、大阪難波行き、特急難波行きの特急火の鳥が参ります。お客様、黄色い線各駅停車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。この電車は大阪難波から各駅に止まります。2号車の順です。
は時速し、ワールド3番に大阪方面、神戸南歩く快速急行が10両編成到着します。こちら尼崎で後ろ4両、急に発車いたします。大阪四本町、日本橋、大阪難波にも停まります。足元上昇機を1番から10番の360周をお待ちください。ご案内の一番後ろの車両は大阪難波まで乗車中